こんにちは。チベットテレビのテストマです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は今年最初の旅行としてチベット人居住区のバリャコペへ出発されました。ハルンガル仏教学院での軍の存在感が強まる中、チベット軍の組織的な抹消が警戒を呼んでいます。中央チベット政権はインドのマンモハンシー元首相とジミカータ元米大統領の逝去を追悼しました。ペンバツィン主席大臣は日本チベット国会議員連盟の会長と事務局長の就任を祝福しました。ペンバツィン主席大臣はカナダチベット委員会に対する中国の制裁を国境を越えた弾圧として非難しました。文部省はチベット学校の校長を対象とした3日間の指導者会議を開催しました。エストニア代表団がチベット亡命議会を訪問しました。チベット事務所ワシントン DC はニューヨークで中国とチベットの新年会を開催しました。ダライラマ法王はダラムサラのご自宅で約4ヶ月近く静養された後、今年初の旅行に出発されました。チベット人や地元住民が法王のご自宅からコトワリバザールまでの道沿いに並び別れを惜しみながら祝福を受けました。法王は今朝9時頃にデリへ向けて出発されました。1月5日には亡命チベット人コミュニティの中でも最大規模の一つであるバイラコビ居住区に到着し、長期滞在を予定されています。チベット語は中国政府による組織的な政策のもと、教育制度から排除される脅威が高まっています。最近のソーシャルメディアの報道によりますと、今後の大学入学試験でチベット語が除外または選択科目化される可能性が浮上しており、チベット語を自分たちの文化的アイデンティティの中心と捉えるチベット人学生、教育者、芸術家たちの間で懸念が広がっています。2021年以来、同化政策を推進する中国の広範な取り組みの一環として、受賞歴のある学校や総員を拠点とする学校を含む多数のチベット語学校が強制的に閉鎖されています。中国政府の最近の白書では、国家の統一が強調されており、民族的アイデンティティや文化的チベットの慣習が軽視されています。ほとんどの科目で中国語を義務付ける政策と寄宿制学校の拡大により、チベット語を中国語に置き換える政策が強化されています。これらの措置はチベットの子どもたちとその文化とのつながりを断ち切る恐れがあるため、抗議活動が行っていますが、当局は反対意見を抑圧し続けています。チベット語教育からの強制的な移行はチベット医学や占星術などの伝統的な知識を危うくし、同時に母語を話せないチベットの若者世代を生み出しています。この文化的抹消は意図的にチベットのアイデンティティを虐待化させると警告されています。チベットに関するもう一つの大きな懸念として、中国はチベットのセルタにあるタルンガルソイに約400人の軍人を派遣し、ヘリコプターによる監視を行っています。これは世界最大のチベット仏教センターに対する監視が強化されていることを示しています。2025年からは新しい規制が実行されることになり、居住期間が15年に制限され、僧侶や二層の登録が義務付けられ、修行者の数が減少することになります。また、中国人学生には退去が認められているとの報道もあります。これは2001年及び2016年から2017年にかけての大規模な立ち退きや取り壊しを含む数年にわたる組織的な取り締まりの結果であり、総員の人口はピーク時の1万人から半減しました。この措置は宗教的実践を統制し、チベット仏教機関を制限するという中国の広範な集団の一環です。
今週月曜日、中央チベット政権は昨年12月26日に請求されたインドのマハモン氏元首相と同年12月29日に請求されたジミカッタ元アメリカ大統領の生涯と功績を称える祈祷式を執り行いました。両指導者はチベットへの揺るぎない支援と世界平和、人権正義への貢献で人々の記憶に残りました。祈祷会で司職を務めたタラムトマ・チャンラ大臣は両氏のリーダーシップの深い影響とチベットの大義に対する揺るぎない献身を強調しました。遺族には哀悼の意を表し、両氏の長年の慈悲と人権擁護に感謝の意を述べました。タラントマ大臣は弔辞の中で、新元首相の功績は調和と共存の導きであると述べ、チベット人に対する新元首相の優しさは常に深い感謝の念とともに永遠に記憶されるだろうと付け加えました。チベット亡命議会のケンボスナムデンベル議長は深い悲しみを表明し、民主主義と尊厳の擁護者としてのジミカッタ元アメリカ大統領の功績を称賛しました。デンベル議長は弔辞の中で、カッター氏の慈愛に満ちた精神と平和への献身は今後も世代を超えてインスピレーションを与え続けるだろうと強調しました。チベットの人々もカーター氏の死を悼み、冥福を祈りました。両指導者は思いやり、正義、より公平な世界への取り組みという普及の遺産を残しました。ペマセン主席大臣は中央チベット政権及びチベット人を代表して日本チベット国会議員連盟の会長及び事務局長にそれぞれ就任した山谷恵理子氏と山田博氏に祝意を表しました。主席大臣はメッセージの中で山谷氏のチベットの人権擁護に対する勇敢な主張と権威主義に対する大胆なリーダーシップを称賛し、チベットの大義を推進し、2025年6月に予定されているチベットに関する世界議員大会の成功に向けた山谷氏の役割に前向きな見方を示しました。同様に主席大臣は山田氏のチベットに対する議会での一貫した支援を称賛し、危機的な時期に山田氏の献身がインスピレーションの源であると指摘し、またチベットの正義、自由、人権を求める世界的な支持を結集する上での山田氏が果たした極めて重要な役割を強調しました。山谷氏と山田氏はチベットの闘争への揺るぎない献身が称賛され、主席大臣は日本チベット国会議員連盟と密接に協力し、共通の目標をさらに推進していく意向を再確認しました。今週火曜日、ペンバシン主席大臣は公式 X アカウントを通じて中国のカナダチベット委員会に対する制裁を非難し、国境を越えた弾圧の懸念すべき露骨な拡大であると述べました。また、このような措置は自由な社会におけるチベットの声を封じ込めることを目的としており、中国の国境を越えて基本的自由と民主的価値を標的とする幅広い脅迫のパターンに現れていると強調しました。主席大臣はチベットの人権擁護団体に対するこれらの強制的措置が普遍的な正義と自由の原則を脅かすものであり、ダレイラマ法の教えに共鳴すると強調しました。また、これらの制裁がカナダ・チベット委員会の人権と真実を守るという決意を一層強化することを願っていると述べました。カナダ・チベット委員会はチベットの権利を擁護する著名な団体であり、国際社会において重要な声を持ち続けています。この制裁は人権擁護者から大きな批判を受けています。今週火曜日、中央チベット政権の文部省はサラの高等チベット学大学で3日間の学校指導者会議を開催しました。この会議はカナダ国際関係省の支援を受けており、インドとネパールの TCB チベット子ども村、サンボラチベット学校協会、サンボラチベット学校祭りの向上や共闘の指導力を高めることを目的としています。開会式を主催したタラムルマチャンラ文部大臣は、チベット学校の学官的及び文化的成功を形成する上で強いリーダーシップが果たす重要な役割を強調し、学校のリーダーたちに対し教師や生徒を導き、良い結果を確実するための責任をより一層負うよう促しました。また大臣はチベットの若者の間でより多くの専門意識が必要であることを強調しました。初日は学習の指導をテーマに、2日目には文化の指導に関するセッションに続き、最終日は学校の指導力の強化で締めくくられました。
12月27日、エストニア議会のチベット支援グループコーディネーターであるロイス・トライダー氏率いる代表団がチベット亡命議会を訪問し、ケンボス・ナムテンベル議長及びドマスリンテカン副議長と面会しました。代表団は、ラウリ・フサル議長からの手紙や、ジュ・カレライド議員及びエストニア議会からの贈り物を届け、チベットへの支援を再確認しました。同様の手紙はダレイラマ法にも捧げられました。ケンボス・ナムテンベル議長はチベットとエストニアの永続的な友好関係を振り返り、チベットの文化遺産の保存に対する共通の取り組みを強調しました。また、エストニアに対してダレイラマ法の90歳の誕生日を慈悲の年として記念するための企画を検討するよう促しました。定款副議長はチベットにおける中国の抑圧的な政策、特に植民地的寄宿制学校を通じたチベットの子どもたちの強制的漢民族化について強調しました。また、エストニアの揺るぎない支援に感謝の意を表し、そのような連帯は中国がチベットを孤立したものとして書いていることに対抗するものだと主張しました。この訪問はチベットとエストニアが世界規模での正義の人権擁護とチベットのアイデンティティの保存に向けた取り組みの中で強い絆を結んでいることを強調しました。チベット事務所ワシントン DC はニューヨークで中国とチベットの新年の集まりを開催し、チベット人と中国人の対話と団結を促進しました。参加者には民主主義擁護者、知識人、若者が含まれていました。地元のチベット団体の支援を受けて開催されたこのイベントは、ダレイラマ法の非暴力と中道アプローチの展望を強調しました。チベット事務所のツーティム・ギャツ中国連絡官は、中国コミュニティへの継続的な働きかけを強調し、チベット歴史の理解に貢献した故リージャンリン歴史家に敬意を表しました。集会ではニューヨーク・ウィズダム・ガーデンチベット週末学校の生徒による文化パフォーマンスが披露され、亡命先におけるチベット語と文化の保存への取り組みが紹介されました。フピン氏やチョウ・フンソン氏を含む著名な中国人らは、ダレイラマ法が推進する対話の重要性や中国とチベットの対話の意義を称賛し、さらなる協力を呼びかけました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。